皆さんこんにちは、モレノです。本日は無期エレについてレビューしていきます。現在の値段がだいたい33万コインですね。まあ少し自分が買った時より値下がりはしています。おそらくまあ今週、まあ月間あたり25ぐらいまでは下がるんじゃないかなと僕は予想しています。身長187センチのミディアムワークレートの右利きの選手です。で、スキルムーブ3スター、逆足3スターですね。で、まあ僕自身は、ルールブレイカー、ムキエレをすごく愛用していて、もうゲームの序盤ずっとスタメンで、やはりこの選手の良さっていうのはスピードがあって、まあ右サイドバックながら高身長なんですよね。かなりフィジカル的にも大きいタイプの選手で、まあ今回どこで見ていくかっていうと、センターバックのポジションで見ていきます。右サイドバックとしてはもちろんね、強いに決まってるんですけど、やっぱりセンターバックの方が彼自身の適性だと思うので、センターバックとして見ていきます。で、まあ能力値見ていくとかなり強いです。特にね、ダッシュ速度が98あるのが一つ大きなポイントかなと思います。それによって、まあシャドウをつけることがないので、まあ普段であれば、普通のディフェンダーであれば、シャドウをつけるのに代わり、まあ、ムキエレの場合はアンカーをつけられることによって、まあフィジカルがプラス10されて99いくのが大きいかなと思います。まあ守備意識がね、この選手少し低いのですが、まあ他のスタッツここまであれば、かなりやれるんじゃないかなと思います。まあで、ドリブルに関してはね、ムキエレ大きいので、あまりめちゃくちゃいいドリブルをするわけではないです。で、スライディングダイブスイントゥタックルというトレートを持っています。このトレート、まあ僕自身あまり触れては来なかったですが、自動でスライディングしてくれるんですよね。この選手は。例えば、シュートコースのブロックとかを結構他の選手より、率先してスライディングして止めてくれるトレートになります。で、まあ、今回使っていくチームこちらです。ウィケンドリーグのチームになります。で、バックライン、本当にぐるぐるさせてるんですけど、左センターバック。まあ、右でもいいと思いますが、まあ、逆足3あるので左で使っています。という感じですね。まあ、一応フォーム、戦術こちらです。まあ、センターバックなのでね、あまり戦術は気にならないと思います。という感じで、早速ですが、始めていきます。ではまずドリブルから見ていきます。この選手がムキエレですね。ドリブルに関しては素晴らしかったです。やはり数値があって、もともと右サイドバックという選手もあって、センターバックとして評価する分にはもう超一流のドリブルできるなっていう感じでしたね。あとやっぱりムキエレはルールブレイカーの時もそうですが、この黄色のスパイクがすごく目立つので、足元がすごく良かったですね。で、センターバックとしての評価はもうかなりめちゃくちゃに強かったです。もちろんフィジカルだったり、まあ、ディフェンス能力っていうのも高かったんですけど、やはりまず第一にスピード。この選手でスピード負けたらしょうがないなと思うくらいのスピードがあるので、そこはね、すごく良かったです。で、まあ、もう一つの評価としては、彼ね、やっぱりボタンを押さなくてもボールが取れるんですよ。これって僕、本当に超一流のセンターバックを使う上で一番大事なことだと思ってて、こういうシーンですね。体を入れるだけで、ボールを取れる選手っていうのが僕が超一流だと思うので、それがやっぱりできた上で、まあ、ビエラと比べても、やはりそのスピードっていうのが、プラス A であるので、本当にね、まあ、このレベルの選手、このレベルのセンターバックは少なくとも、まあ、100万近くはすると思います。これに並べる選手は本当にね、数少ない、トップ5ぐらいの選手じゃなかったら、ムキエレ以上のセンターバックはいないなと思うぐらい、守備に安定感ありましたね。で、その上ね、まあ、もともとサイドバックなので、ドリブルだったり展開力っていうのも、長けてますし、本当にね、使いやすかったなっていう感じですね。っていう感じでね、センターバックなんで、軽くやってきます。では、最後、まとめていきます。現在値段が33万5000コインですね。まあ、安くはない、ですね。まあ、やはり右サイドバックでここまでの値段をかけるっていうのは、かなり高額の部類の選手に入ると思います。ただ、まあ、この値段は間違いなく出す価値があるカードだなと思いました。まあ、もともとね、やっぱこのルールブレイカー、ムキエレですら、僕は個人的には本当に超一流のセンターバックだと思ってたんで、今はね、ちょっとディフェンスタスク足りなくて少し厳しい部分ありますが、ムキエレの場合、やはりこの187センチですね。失礼しました。187センチとハイアベレージのボディタイプがあって、まあ、どちらかというと右サイドバックというよりはセンターバックのボディタイプの選手なんですよ。で、その上、やはりここのペースが99、スプリントスピードが99あることによって、本当に超一流の選手、相手たちに、スピードでマックスで負けることが第一にない。これは本当に大きいと思います。正直センターバック、純粋なセンターバックでスピードに負けることない選手っていうのはほとんどいないというか、実際
これに勝てる選手は多分モーメンツ・マルディーニぐらいしかいないので、スピード的に。なのでやっぱムキエレ一つの特徴かなと思いました。で、まあディフェンスもあのルールブレイカーと違って、やっぱりスタッツ、ここの特にスタンディングタックルにストレンス99がある、あのおかげで本当にタックルだけで点が取れる、点が取れるじゃなくて、ボールが取れる選手だなと思いました。ここがね、本当に超一流の一つ基準になるかなと思います。で、なおかつ、やっぱりこのカードに関しては、パスもいいですし、ドリブルもいいので、まあ、右サイドバックとしてはね、もちろん超一流のカードです。守備的にね。この選手が多分右サイドバックにいたらすごい嫌だなと思う。これ以上のセンターバックを置いてね。ただまあ、なかなかね、これよりも上のセンターバックもなかなかいないと思います。で、まあ、ケミストリー7で使っても十分強いと思います。センターバックそのまま。そこまで数値的にも変わらないので、まあ、ストレンスが4変わるんですが、やっぱこの選手はボディタイプがあってのことなので、まあ、ケミ7でセンターバックを置く、もしくはまあ、ムバブを右サイドバックスタートさせて、2人を使うとかしても、かなり面白いカードだなと思います。ただ、まあ、需要を考えると、正直もう少し値段は下がってもおかしくないのかなと思います。25万ぐらい。に落ち着いてくるんじゃないかなと個人的には予想してますね。そうなった時にはすごく買いの選手だと思いますので、まあフランス人右サイドバックいなかったので、ここフランス人としてのリンク間違いなくザンビアよりはもう数段格上のカードになりますね。という感じでムキエレ、まあ軽くですが終えてきます。実際に10試合ぐらい使って本当に RTTF アラバよりも確実に強いなと思ったので、すごくおすすめできるカードです。で、ケミストリー今回アンカー使っていきましたが、個人的にはアンカーの方がいいのかな。まあセンチネル使うこともできますが、どれだっけ、センチネルあった。まあセンチネルを使うことによってね、インターセプションがプラス5は上がったりはしますが、まあ、どちらかというとね、このアクセレレーション5を上がることによって結構違いってわかるので、そっちを上げる方が僕個人的にはおすすめですね。なので、アンカーおすすめです。という感じで、ムキエレ終えていきます。ちょっとね、この後、何も考えてないです。ちょっと、ウィーケンはエリート逃して、本当に慣れてます。1ヶ月ぶりに全消化したら、やっぱ甘くないですね。まあ、なのでね、ちょっと、まあ、残り4、5試合あるんで、余裕あるので、ちょっとレビュー、もう残りはレビューメインでウィーケン消化したいと思っております。っていう感じで終えていきます。誰レビューしようか本当に悩んでます。で、もし質問コメントなどありましたらいつでもお待ちしております。今日も見ていただきありがとうございます。ではまた。